現場の皆さん、視聴者の皆さん、こんばんは、まっすんでございます。いや、やってきました、第2回塗り分け選手権。今日はね、ピンク、赤、あ、ピンク、赤、ラベンダー、そのあたりの塗装をやっていこうと思います。ちょっとね、権利の関係で、某あのブランド柄の、写真はお見せできないんですけども、どうやらね、このレモンイエロー、アイボリーというかレモンイエローのこの塗り分けというか、マスキングした先、フロントのドアパネルの継ぎ目あたりまでですね、ピンク系の下地があって、赤を塗って青を塗る、こういう順番で塗っていくとうまくいきそうだなということと、あとこの黄色のマスキングラインですね、黄色に黄色のマスキングテープがちょっとわかりにくいですけど、このドアパネルのリア側、後ろ側から、まあ、ちょうど今黄色が乗っかってるぐらいのところですかね、このあたりまでがピンク色で最終表現していくと。で、あとね、この辺にも赤が来る、まあいいか、それはまあいいか、塗膜ちょっとできるだけ薄く仕上げたいから、ピンクのところをね、塗っていこうと思います。今回ローバーミニをですね、某ブランド柄のストライプ柄に最初仕上げていくということで、今回塗り分け2本目になります。ちょっとでもね、すごいなとか、ようやるなとか、いいなとか思っていただきましたら、高評価、コメント、またチャンネル登録もね、お願いできればと思います。はい、それではやっていきましょう。はい、じゃあやっていきましょうかね。まずはこの前のところですね、ここまで、フロントのドアパネルのあたりまで、ピンク色きますんで、そこ塗っていきましょうか。で、屋根については青色がね、水色がこの辺まで来ますので、まあこの天井のルーフの部分全体とりあえずピンク色に染めておこうかなと思います。で、もう一遍マスキングテープ今まで貼ったところはですね、やっぱり時間が経つとどうしても浮いてきたりとか、ちょっとね、貼り付けが甘いところがどうしてもあると思いますので、もう一遍問題ないかというのを確認しておきます。何度も確認しておきます。これ、ね、一箇所確認しだしたらね、さっき確認したところが浮いてくるんで、ちょっといたちごっこ感あるんですけど、まあまあ、大きな浮きとかがないからね、確認しておきます。もう最終、タッチアップでね、なんとかすれば、なんとかなりますんでね、あんまりここで神経質にならずにやっていきます。じゃあもう、パパッとやっていきましょうかね。この黄色ラインから前、ドアパネルのあたりまでがピンク色。もうちょっとね、ピンクも薄くても良かったかも、桜色ぐらいな感じだったかもしれませんけど、まあまあいいでしょう。あとここですね、この辺りかな、この辺りと、でこういうドアの入り組んだところにもしっかり塗料を届けておきます。このラインですね、この黄色のマスキングしたところの後ろ、これね、なんか勘違いして違うところ塗っちゃうことあるんで、これの前と勘違いしてね、反対側塗っちゃったりとかしますんで、よーく写真を今パソコンでね、見ながら塗ってってますけど、OK やな、ここですね、このラインの後ろのとこですね、ここはそんなに幅は必要なさそうなんで、
このマスキングテープを基準に1センチぐらいですかね。ちょっとホコリが、ぐらればいけるでしょう。しっかりね、光沢を出して塗ることができました。ちょっと素晴らしいかな。もうちょっとだけの幅出しておきましょうか。あんまりね、念には念をということで、ね、広範囲に塗りすぎるとどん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 塗膜がね分厚くなっちゃうので、できればねピンポイントで色を残したいところだけを塗装しておきたいんですけどね。こんなもんかな。はい。じゃあ乾燥待ってピンク色をマスキングした後ですね、次は赤かな。赤でも乗せていきましょうかね。はい、そうですね、赤でも乗せていきましょうか。でその後黄緑とか緑とかその辺りを塗って青系で紫でグレー茶色黒みたいな、この順番で塗っていこうと思います。じゃあ、乾燥を待って乾燥した後からですね、またカメラ再開したいと思います。ボディのストライプの続きをやっていきます。いやもうなんか疲れてるんですけどね、やっていかなきゃしゃあないということでやっていきましょう。ピンクの塗装が乾きましたね。ピンクの部分残すところをね、ピンクを残すところをマスキングしていくということになります。ここですね、黄色の塗装をしたところの後ろ側、よいしょ、このマスキングの下が黄色があるはずなんで、ここを1ミリ残し、1ミリちょい、1ミリ残しぐらいですかね、ここの1ミリ残しぐらいでマスキングをしていきます。でこの黄色とピンクの間はオレンジかな、なんか橙色みたいなのが来るので、しっかりこの隙間が一定になるようにマスキングしていきます。ピンクを残すところですね、ピンクを残す位置、ある程度太いマスキングテープの方がその貼る力というか、その粘着力みたいなものは割となんていうかな、確保しやすいというか、そういう方がね有利なんで、1ミリとかそういう細いマスキングテープに比べるとピリマシかもわかんないですね。すぐ横にこのガイドの黄色のマスキングがありますんで、ここに合わせて貼っていけばいいだけだから、結構ねこの辺から楽になってきます。基準が定まってくるとね、さっきの貼ったマスキングテープを基準に等間隔とかね、そういう貼り方をしていけばいいので、この辺りからね結構楽になってきます。このマスキングの作業はね、なんかな、はい、
幅があるとね、ほんと粘着力も稼げるから、細いのもねほんと大変なんですよ。細いマスキングテープで、よし、これで後半側とかで、そのボディの後ろ側のピンクはマスキング OK ですね。あとはあとピンクはね、この黄色の線の間に、薄茶色、焦げ茶色でピンクのライン、赤、青、黒、青、赤、ピンクなんで、この黄色のマスキング、これだな、このマスキングからそうですね、3ミリぐらい空いたところに5ミリぐらいの幅かな、でその後この辺にももう1本、ここ3ミリぐらいでいいと思うんですけど、マスキングしていきましょうか。じゃあちょっとね、テープ切るのも飽きてきたな、しゃないか言うてられませんよ、5ミリぐらいですかね、5ミリ、6ミリぐらいか、テープがなくなりましたね。これ本当に嘘みたいにマスキングテープ使うから買ってこなダメですね。細いマスキングテープもなくなっちゃったんで、このこれですね、これがもう中身予備がないんで買ってこなきゃダメなんですけど、もうね夜中なんでお店開いてませんから、こっちの指はね、ちゃんと買ってあるんです。あれ、ちょっと開けようか。向きを間違えないように、こうかな。ほら開けたとこなんで、もういいか。6ミリ幅で、カットしてたらもういいか。このアイボリーのマスキングから3ミリ離しぐらい、こんなもんかな。で一定のこの黄色のマスキングから一定の幅を取りつつ、真上にまっすぐテープを上げていきます。とにかくもともと貼ってるテープと平行に平行に平行に貼っていきます。でこう山を
オーバーラップするときは反対の爪で押さえながら、あっていくと結構うまくいきますね。反対側をこう引っ張られて寸法が足りなくなっちゃったりはしにくいです。でこのままこの幅で綺麗に、やばいな、これ足りないかな、マスキングテープが長さがね。で親指で押さえながら反対の指で目分量になりますけど、だいたい3ミリぐらいですね。OK。ピンクのところのマスキング1本目。あともう1本がこの真ん中あたりですね。ちょうど4ミリぐらいなんで、さっき切り離したこれを使っていきましょうか。ピンクとピンクの間は赤、青、黒、青、赤きますんで、だいたい8ミリぐらいかな。この辺かな。もうねこの辺も剥がれ出すともう切れないですから、こっちこっちかな、この辺か。うん、多分もうちょっとこっちやな、もうちょいこっち。ちょっと集中してる感じで黙った作業してしまってますけど、 YouTube 配信者たるものちょっと盛り上げないとダメなんですけどね。そういえばちょっと雑談になりますけどね、マッスンジュニアに、ね、キッズ携帯っていうんですか、電話とショートメールだけできるキッズ携帯っていうのを買ったんですこの間。で本人結構おませな、ね、お兄ちゃんグッズを手に入れたということで、ね、結構テンション高くて喜んでたんで、仕事終わったらね今から帰るよっていうのをこう電話を今まで奥さんにね LINE したりとか、まあ、電話したりしてたんですけど、息子にマッスンジュニアにね今から帰るよっていうのをその携帯に電話するようにしてるんですよ。で今までもしもしって出た時は、あれこれママのスマホですかってこう聞いてあげるんです。そしたら
うん、キッズスマホって嬉しそうにね言ってたんですけど、つい昨日かな、今から帰るけど、あれこれママのスマホって聞いたら、で何時に帰ってくんのって言われて、あらみたいな、ちょっとあれ急になんかませたみたいなね、なんかそんな出来事があって、ちょっとこう嬉しいような寂しいようなね、親としてなんかもう可愛い素直なマスンジュニアね、なんかもう次第にこう会えなくなっていくのかなみたいな、なんかちょっとこうそういうのを感じるとどっかこうなんかこう寂しいようなね、ちょっとこうキューッと胸がなるような、なんかそういう思いをしたよという話でございます。ほんとね、つい1週間ぐらい前までキッズスマホってね、ドラえもんがこうなんか秘密道具出す時みたいなこと、なんかそんな口調でね、あれこれママのスマホですかって聞いたら、ううん、キッズスマホ言ってたんですけど、なんかで何時に帰ってくるのってちょっとね悲しい寂しい感じがちょっとしましたけど、まあこうやってねちょっとずつ子供大人になっていくんでしょうけど、私が子供の時もね、ひょっとしたら私の両親もそう思うシーンがあったかもわかんないですね。ちょっとこうお友達との手前、自分のことを俺とか言い出したりね、そういうタイミングが多分どっかで来るんでしょうけど、子育て先輩方はね、子育てあるあるかもしれませんけど、ちょっとびっくりしたよという話でありました。言ってる間にピンクのマスキングがこれで OK かな、こことこことここですね、はい、しっかりほぼ平行にね、もう考え出したらね、もうある程度ずれてるのも仕方ないので、言い出したらもうキリがないのである程度でやっていってるんですけども、まあ、パッと見た感じこう著しくこう何とかな平行のラインのルールをこう破ってる子はいなさそうなんで、いけるかなという感じですね。はい、じゃあカメラのアングル変えて、次は赤かな、赤、その前にやっぱそうですね、ラベンダーだな、ここに1本ね、ラベンダー色、薄紫の色が1本入るんで、ここラベンダーいっときましょうか。この辺りまでかな。あ、ピンクかと思ったんですけどね、よく見たらラベンダーみたいな色なんで、ここラベンダーに塗る作業していきましょうか。で、ラベンダーが塗れたらラベンダーをマスキングして、赤色がこことここかな。あ、結構赤多いですね。こことこのピンクの後ろとこの辺り、赤がね入ると結構もう大方 50% ぐらいの浸熟になるかも分かりませんけど、じゃあ一旦カメラのアングル変えて、ラベンダーの塗装と赤も一緒塗っちゃおうかな。多分離れてるから、あ、でもすぐ横に赤が来るのか、ここも赤が来るからラベンダーは塗って乾かさないとダメっぽいですけどね。でちょっとラベンダー塗装もいいか、長くなっちゃうからラベンダーをこの辺りに塗って乾いてまたマスキングするところからカメラスタートしたいと思います。はい、ラベンダーの塗装乾きましたね。ここをマスキングしていきます。まっすぐ上にじゃなくて、こう若干こうカーブを描きながら、横から見た時にまっすぐに立ち上がるように、この辺から見たらこうちょっとこう内に巻いているような形で、マスキングをしていきます。今回ちょっと迷ったんですけどね、まあ2ミリぐらいでいってしまってもいいでしょうということで、タミヤさんの2ミリのマスキングを使っていきます。これちょっとね、縁がよれないようにガードがついてるタイプのマスキングテープになります。2ミリ幅タイプね、これを使っていきましょう。で、画像を見てましたらですね、始まるポイントはここのドアの角のところで、ドアのラインはこう楕円を描いてますけども、マスキングテープはまっすぐ上に立ち上がるということで、これでいいんじゃないかな。で2ミリでもね、十分引っ張ったらよれますんで、
ちゃんとまっすぐ上に上がってるかどうか。ちょっと波打ってるの分かりますかね。こういってこういってるから、こういうのをね、今のうちにちゃんと直しておきます。でここの溝のところに爪を添えて、まっすぐ上に引っ張ってあげると、点だけ決めてあげたら、あとはピンとまっすぐ上までテンションかけた状態でね、貼るとまっすぐなります。細いマスキングテープはよれやすいので気をつけましょう、うん、もうちょっとしようかな。左右のバランス見て、まあ、ちょうど同じぐらいの高さのところにマスキングテープ来てるかを確認しておきます。まあいいでしょう。で余った部分は折り返しておくと。よし、これでラベンダーの部分 OK ですね。ほとんどいらなかったですね。この太く塗っちゃいましたけどね。はい、じゃあラベンダーの次、赤色塗っていこうと思います。赤色ね、結構多いんですよね。この辺りに細いの1本で、ここに太いの1本で、ここに1本ずつ1、2、この辺りに1本、黄色の薄い黄色の手前1本ですね。でドアの後ろも1本で、この辺りも1本で、この辺も1本で、最後ここに1、2、1、2いきますね。赤はね、結構多い。赤が塗られると結構ボディの面積は塗装済みの状態に至りますということでございます。じゃあどうしようかな。赤はちょっと面積多いんでアングル変えましょうか。アングル変えて赤塗るところを見てもらいましょうかね。で赤塗るところ終わったら、このストライプの塗り分けの動画2本目終了ということにしましょうか。多分3本じゃ収まらないな。4本か多分5本ぐらいに及ぶと思いますけど、そんな形でちょっと見ていただきましょうね。じゃあ、カメラのアングル変えて赤色を塗るところからまたカメラスタートしたいと思います。いっぺん貼ったマスキングもね、ちょっと浮き始める時間帯時期でもありますので、もういっぺんちゃんとしっかりこう叱るべきところが抑えれてるかどうか、マスキングちゃんと抑えれてるかどうかというのを確認しながら赤の塗装の準備を行っていきます。じゃあカメラのアングル変えます。はい、ではマスキングできましたんでね、赤色を次塗っていこうと思います。赤はこの辺りに細いの1本、この辺かな、この辺に太いの1本で、このテープ沿い内側2本で、ここかな、黄色の手前この辺りか、黄色のすぐ後ろか、この辺りに赤が1本で、ドアの後ろ側赤1本で、ピンクの後ろ茶色黒赤だから、この辺かな、このピンクの縁のところで、あとはこの辺りドアの、ドアじゃない、後ろ窓の終わりの辺りですね、この辺りに赤で、このテープの向こう側白の向こうに赤が2本ありますので、さっき申し上げた通り結構ね、赤は今回のストライプには多くを占めるカラーになりますので、ね、心して塗っていこうと思います。マスキングテープがね、浮いてないかというのをもう一度確認しながら塗装に入っていきます。じ�ゃあ塗っていきましょうかね。この辺にまず1本かな、
ちょっと濃いかな。ちょっと赤が濃い感じですよ。あんまり薄めすぎても流れちゃったりするので、ちゃんとねスプーンとかも試しに。このぐらい、このぐらいでいいでしょう。こことドアの手前ですね。この辺赤く塗ってしまってもいいか。やっぱりこうラベンダーが下地だとね、暗くなっちゃうんですね、赤がね。まあ、ある程度はもう諦めてどんどん塗っていくしかないんですけど、フロント部分はこれで OK かな。で、あとはこのピンクとピンクの間ですね、ここもで、あとはこの黄色のラインの後ろですね。で、ドアのこのラインかな、後ろのパネルライン、ピンクと黄色が空いてますから、この黄色の手前ですね、このドアのラインの後ろ側、ここにも赤が空きます。このピラーのところは赤色なんで、横から見た時に違う色が見えないように赤をしっかり塗っていきましょう。手前赤ラインはこれで OK かな。で、あとはこれが白のラインでしょ、白のラインから青、赤だからこの辺かな、このピンクの縁のあたり、
中あたりかな、ピンク、ピンク、茶色、焦げ茶色、赤だから、まあ、この辺か。ほとんど全面ですけどね。でもあんまり塗膜を厚くしたくないので、可能な限り、必要なところのみ塗料を乗せていくということで、そういう意識のもとやっていこうと思います。であとこの辺かな、次以上に何故これ切れちゃいましたね。であとはこの白のライン、白くマスキングしているところの後ろ2本赤がきますので、ここですね、このラインも赤く塗っておく必要があると。こうやって見るとなんかね、あの某ブランドのストライプってなんか黄緑が多いイメージがあるんですけど、赤がなんかダントツ多そうですね。その面積というか使用されている色的には。よし、うん、いいでしょう。じゃあこのまま乾燥、この辺がちょっと薄いかな。はい、いいかな。ちょっとなんかもう何が何かよくわからなくなってきましたけど、まあ、これをしっかりこう考えながら早とちりせずにマスキングを上から上からどんどん重ねていくと、ちゃんとうまくその某ブランドのストライプになっていくので、ちょっとこの辺からねこう完成後のお楽しみ要素がどんどん増えていきますけど、よし、OK かな。赤のノリがちょっと薄いところとかもう今のところは大丈夫そうですかね。うん、よし、
じゃあ赤がしっかり乾燥してから次のマスキングに入っていくんですけど、また長くなっちゃいますね。一旦ここで、ストライプの2本目の動画ということで終わりにさせてもらって、次赤が乾いて赤をマスキングするところからまたカメラ再開して、まあ、次の動画としてねアップしていこうと思います。今回の動画は以上とさせていただきます。チャンネル登録いただけてない方もおられましたらチャンネル登録をよろしくお願いいたします。コメント高評価もいただけますと今後の励みになりますので、ぜひよろしくお願いします。私が使ってます工具、機材、消耗品、動画の概要欄に Amazon のリンクを貼り付けておりますので、気になる方はそちらから検索とご購入をよろしくお願いします。2023年8月13日、静岡県磐田市のワークピア磐田さんで、このミニも持っていくつもりしてますけども、第5回マスンカーモデルチャンネルの展示会開催させていただく運びとなっております。まあ、遠方の方もですね、お近くの方もぜひお一人でも多くご参加をいただけたらと思います。概要につきましてはですね、過去動画にアップしておりますのでね、詳細はそちらご確認いただきまして、お一人でも多くご視聴いただけたらと思います。よろしくお願いします。はい、それではまた皆さん次の動画でお会いしましょう。さよなら。